シーンが決まればうまくいく。ベトナム語のシーン、TH、KH、NG の発音。こんにちは、キキです。それではまず、T と TH の発音の説明からしていきます。まあ、といっても、どうせ T と TH は有声音と無声音の違いでしょうって言うかもしれません。まあまあ、ちょっと聞いてください。この T と TH を区別する方法は音の高さです。は？と思われたかもしれません。そうですよね。まず皆さんに聞いてほしいのは、日本語のタは TA ですよね。でもですね、ベトナム語の T、 ベトナム語の T は日本人の感覚からすると TTA なんです。 TTA です。どういうことかというと、ベトナム語の TA は日本語の TA より濃い、少し低いような音なんです。ヒントは日本語の中にあります。まず日本語で立ったと言ってみてください。立った、クララが立ったじゃないですけど、立ったの他の後ろの方の他ですよ。キーボードでも打つときは TATTA ですよね。あまり意識したことはないかもしれませんが、この最初の立ったの最初の他と後ろの方の他は違います。立ったの後ろの方の他がどう違うかというと、まず小さいつの時点でこの歯の後ろのところに舌が待機しますよね。てかまあ待機というか先に行きますね。でここに下に先に待機してからだと言います。するとどうなるかというと、普通にたっていう時よりも少し濃いような、低いような、そんな音になるんですね。こんな感じです。だだだだ、立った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 、だだだ。まあまあ、これはあくまでもヒントで、ベトナム語のこの TTA はここをもうちょっと強調したような感じですね。大げさに言うと、舌がここに行く時点で少しためを作る感じです。ためを作って、だだ。めちゃくちゃ大げさにやると、もうだだ、これは大げさですよ。これは大げさです。めちゃくちゃ大げさにやるとこんな感じです。だだだ、ちょっとだにも聞こえますね。まあ私の遠い、ただ単に遠い遠いって言うんじゃなくて、ちょっと少しためを作る感じで、遠い遠いら、トイラトイラトイラじゃないです。トイラトイラ。日本語の T とベトナム語の T が違うっていうのは、なんとなくでもお分かりいただけたかなと思います。まあ、とりあえず次に行きますね。次は今話をした T と TH の違いです。いきなり話はそれます。日本人にとっては区別しにくいこの T と TH の発音なんですけど、実は韓国人はこの2つの発音を簡単に区別するんです。それは韓国人が普段から T と TT と TH の音を区別しているからです。まあ要するに韓国語には T と TH があるってことです。なぜ僕が日本人の皆さんにこの話をするかというと、僕が韓国語を勉強していた時に学んだ T と TH の発音の区別をする方法がベトナム語にもそのまま活かせるからです。それが音の高さで分ける方法です。まずはめちゃくちゃシンプルに考えます。 T は低い音、 TH は高い音。そうですね、イメージとしてはピアノの鍵盤あるじゃないですか、あれの右と左、右が高いのかな。まあちょっと聞き慣れない方法でんと思われてるかもしれないですが、一回試して発音してみてください。 T を低く発音してみます。まあ、タですね。ここはタで言ってみます。タを低く発音すると、タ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 。普通に日本語でタというときと、低くタというとき、何が違うのか。それはですね、皆さんちょっと言ってみたらわかるかもしれないんですけど、少し下の接地面積が増えます。わかりますか？タ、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 タ。これは普通ですね。はい、では次は高めにタと言ってみましょう。高く発音するとどうなりますか？タタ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 
タタタタタ。あら、今度は下の接地面積が減ってないですか？下が触れる部分が少し少なくなったような、そんな感じはないですかね。この下の接地面積、これがポイントなんですね。まあこれは言い換えると下の滞在時間とも言えるかもしれないです。今の方法がいまいちよく分かんなかったなーっていう人向けにもう一個説明を用意してみました。それはまず文字の見た目から考える方法です。 TH って T に H がくっついてますよね。では H ってどんな発音ですか？はあ、はあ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 。H はですね、まあもう皆さん分かると思うんですけど、下の力をまあ割と抜いてますよね。はあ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 。で、下の力を抜いている代わりにその分あの息が出てます。息が、もう息が出ないともう H の音なんて絶対出せないですからね。つまり T と H がくっつくことによりどういうことが起きるのか、ここでまず先ほど一番最初に言った T の音を思い出してください。ベトナム語の T の音はここでこの 歯の後ろら辺で少しためを作って濃く低く発音するような音、コーヒーで言うとエスプレッソですね。それにこのもう空気が加えるような感じですね。するとどうなるか、 T の音はここで少しためを作ろうとします。でも H の音がついているので H という名の風がヒュッと出てきます。するとためを作れないのでそのまま外に出てもう薄くて軽いような音になってしまうんです。コーヒーでいうとアメリカーノです。どうでしょうかどうでしょうか、ちょっとでもイメージ湧きましたか。次は K と KH ですね。 KA っていう表記はまあほぼないんですけど、まあ、CA と思ってください。一応今回はただ発音練習するだけの動画なんで、まあ、KA、KKA という表記を使います。そうですね、ここではカッカと言ってください。カッカ、カッカのカと最後のカ、ちょっと違うの分かりますか。カッカ、カッカ、この後ろのカの方がちょっと割れてるような、少しですよ、ちょっと割れてるような、そんなイメージないですかね。まあ、考え方は T と TH と同じです。 TH 同様少し高めに発音してみましょう。高めに発音するとですね、ちょっと余分な力が抜けてそれっぽい音になるんですよね。 K now の K、キーナウ、キーキーキーナウ。あとは乾く乾燥する、コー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 。あとは男の子の名前でカイとか言いますね。カイ、カイくんとか言いますね。カイ、カイ、カイ。まあでも一番よく使うのはやっぱりコンですかね。コンコン、コンビエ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 。まあ、でもコンの場合はこの ONG も入ってくるから、一番練習しやすいのはやっぱキーナウ、キーですかね。最後は NG。 これができないと美味しいが言えないので、どうしても覚えたい発音ですよね。今日は単語の後ろに来る NG はちょっと置いといて、頭に来る NG の話をします。よく出てくる例としてはやっぱり案外のがのとこですね。案外、案外、案外で、この案外からあを取っていく。案外、案外、案外、がががが が。まあでも僕は、まあでも僕は松浦彩さんとためなんで、昔の曲ですが、イエーめっちゃホリデーの歌詞のあのすんげーすんげーすんげーのとこで練習します。あのすんげーすんげーすんげーからすを取ってください。すんげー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 てるる、すんげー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 。これができたらげーげー聞くができます。でも改めてあの曲を聞くと、あそこのすんげーげーは本当ベトナム語のげー
聞くに聞こえるんですよね。まあでも案外の方が練習しやすいかもしれないですね。案外でいきましょう。このががががががで、これができるようになったら、このがの時の下の位置、下の位置がポイントです。本当に下のスタート地点を絶対覚えましょう。ががっていう時に、この下の後ろら辺が必ず少し持ち上がってるような感じになってると思うんですよね。下がこうひゅっ、ちょっとががこの発音のポイントは、まあ、あの用意どんで発音するとしたら、この用意用意、この用意ができてるかどうかなんですよ。この用意さえできればこの発音はできます。用意、この用意で舌が少し持ち上がる、ここ喉のところに用意で、で用意ドンドンのところ、ドンのところをあの母音に置き換えます。あですね。すると用意で舌が持ち上がります。準備で、ここで母音を加える、ドンのところであっと加えるとしたら、用意がみたいな、わかりますか。このスタート地点が本当に大切なんですよ。スタート地点、この舌を少し持ち上げてここに持ってけれるか、前のあの案外とかのそのあとかを消して、あの前の言葉なしに舌をいきなりここに持ってけれるか、これは無言で練習できます。もう下手したらもう仕事中もできますよ、この発音トレーニングは。ただあの舌の位置を持ち上げるだけなんで、この用意どんの用意の練習、ここが本当に大切です。これでもう歩いてる時でも、お風呂に入ってる時でも、まあ、何してる時でもいいんで、ちょっとやってみてください。この舌を持ち上げて、ちょっと例を説明するのが難しいですね。舌を持ち上げる、みたいな。この舌が、この舌をですね、舌をちゃんとこのスタート地点にさえ持ってければ、もうあとはそこから母音を変えるだけで発音ができます。がーでも、ごーでも、あとは、おう。この母音ができれば、もうおいしいも言えるし、あとは、がーとか、がとか、結構女の子の名前もあるんですよね。これができると、要するにそのがーちゃんとごっちゃんから、ああ、あなた日本人なのに私の名前ちゃんと呼べるんだね、みたいな、そう言われますよ。ということで、この発音の大事なポイントは舌のスタート地点です。スタート地点、めちゃくちゃ大切。まあ、ここまで動画見てもらって、ちょっと動画見終わった感あるかもしれないんですけど、まだ一番大事なポイント言ってないんです、実は。それは発音は1日2日で諦めないでください。発音には絶対答えがあるんです。何かこの口の周りで起きている何かに少しの違い、間違いがあるから発音ができない、決して才能がないからできない、ベトナム人じゃないから発音できない、そういうわけじゃないんです。必ず答えはあなたの口周りにあります。このどこかにあります。それを少し変えるだけで必ず発音はできます。できればそうですね、まあ、なんかお使いの SNS があればそれにもう投稿しちゃってもいいですし、もう友達に、まあ、自分の音声送りまくって、どうどうどうみたいな感じでどんどん聞いてみてください。なんか友達に何回も何回も同じこと聞いて申し訳ないなと思うなら、友達いっぱい作ればいいんです。友達いっぱい作って、もう今日はこの人今日はこの人みたいな感じでもう聞いていけば、ちょっと友達の負担は減るじゃないですか。まあ、こんな無料で見れる YouTube の発音解説動画なんか、まあ明日とか下手したら1週間後にはもう綺麗さっぱり忘れちゃってるかもしれないんですけど、僕が一番伝えたいのはこういう舌とか口周り、ここの使い方を少し変えるだけで発音はできるようになるってことです。これだけは覚えてほしいですね。なぜならこれはどの言語においても言えることです。
まあ、これからベトナム語じゃなくて違う言語を学ぶかもしれません。でもその時も絶対もうこういうちょっと口周りの筋肉の使い方、舌の使い方、そこを変えればもう発音できるんだっていうのをもう知ってもらえればすごい役に立つと思います。では感想お待ちしてます。